FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。時刻は3時を回りました。 79.7MHz FM ギノワンよりサザンブリーズをお届けします。今日もギノワンヒルズ通り沿いの、スタジオを飛び出しまして、ギノワン市のトロピカルビーチの中にあるサテライトスタジオから生放送中です。今日もよろしくお願いします。お願いします。はい、水曜日の担当は FM ギノワンスタッフの今西めぐみと、そして今日はちょっとアシスタントで入ります根間ゆかりです。はい、よろしくお願いします。お願いします。この後4時までお付き合いください。はい、さて、先ほどすっごい雨だったんですけどね、もう本当前が見えないぐらい真っ白だったんですけど、今ちょっと雲がだいぶ流れてて雨は止んできてるんですかね。そうですね、なんかさっきよりは明るくなりましたね。よかったです。もうなんかもう真っ黒で、全然3時の気分じゃなかったよね。なんかもう夜みたいな感じで真っ黒でした。もうまだなんか波が高いというか、すごい増水してそうな気がするんで、皆さん気をつけて遊んでくださいね。ね、はい、車乗ってる方も大変だったんじゃないんですかね。もうすごかったですね、ここ来る前。そうですね。バチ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 って。スタジオ、急なのスタジオからここに来るまですごい雨でしたもんね。すごい雨だったんで、皆さん気をつけてくださいね。なんか南部の方でまだ結構降ってるみたいなんで。本当、雨の日は事故とかも多いみたいなので、皆さん運転には気をつけてください。うん、はい。さてさて、今日のテーマなんですが、はい、今日のテーマは秋のスイーツです。はい、秋のスイーツといったら皆さん何でしょう。もう9月なんでね。なんか日本のこの季節で言うと9、10、11が秋。なんか沖縄はまだ夏な感じですけど、暦上は秋ということで。沖縄のこの秋は私、こっち来てから初めてなんですけど、はい、まだ全然夏な感じですね。暑いし、あんまり多分秋という季節は存在しないかと。本当それ。なんか急に冬になったんちゃうかみたいな感じかな、いつも。そうですね。あ、でも冬も多分そんなこう県外の冬と比べたらなんか、冬な感じはしないと思いますけど、ね、ちょっとダウンジャケットはいらないんだろうなって思いながら一応持ってきました。いや、もしかしたら必要かもしれませんよ。なんかね、異常気象とかあるんでね。そうそうそう、台風やっと初上陸じゃないですか。はい、ね、あ、そうですね、まだ沖縄の台風体験していないって前、そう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 、前言ってたけど、はい、やっと来たけど今回はすごい緩い感じだった。そうですね、緩い感じで、ね、弱い台風だったんで、なんかあんまりこの沖縄の台風の脅威をまだ味わってないというね。きっと今からですよ。きっと今からかな。13号やね今。はい、うん、まだまだ来るかもしれない。さあさあ、そんな感じで、あの、今日のテーマは秋のスイーツなんで、皆さんメール、ツイキャスでコメントなどなどお待ちしております。はい、メールアドレスは 797@fmginowan.com 797@fmginowan.com までお願いします。 FM ギノワンでは電波の他にもツイキャス、そしてユーストリーム、そしてサイマル放送でもお楽しみいただけます。 FM ギノワンのホームページから簡単に聞くことができますので、ぜひそちらもよろしくお願いします。ありがとうございます。さあ、1曲目まずお聴きいただきましょうかね、はい、私の秋のスイーツといえばこれなんです、はい、お、そう、ヒューマンキューブさんのモンブラン。ツイキャスの皆さん、こんにちは、ありがとうございます。今日は声大丈夫かな。大丈夫そう。結構あの、いつも大きいって言われるから小さめにしてるんですけど、今日はゆかりんと二人で
担当します。頑張ります。秋のスイーツ、お、今日はちょうどいいみたいです。あ、エコさんありがとうございます。今日はちょうどいい、いい感じ。シグナスさん、コインありがとうございます。エコさんのこの顔文字がすごい可愛いですよね。可愛い、わかる。このいつもハロハロの、あ、ハロハロのね、おなじみのその顔ね。よく使う絵文字ってあるよね。 あります自分の中でもこれお気に入りみたいな。すごいこう人によって使う、こうやっぱり目上の方にはあんまり使わない方がいいから、うん、そうね、ニコってしてるやつ、ニコ、普通のニコってしてるやつ、わ、うん、かる。でもいっぱいありますもんね、絵文字も。いっぱいある。なんか今しめじのキーボードとかで変換したらもうむっちゃくちゃ出てくるし、もうあれを使いこなしてる人がすごいと思うねんけど、うん、あれは予測変換に入れてるわけ。こんな泣きとか打ったら、うん、泣いた絵文字がバーって出てくるとか、そういうことなのかな。もう使いこなせへんと思って、なんか1000ぐらい登録されてないやれって。そんなやるんですか、うん、やばい、現代の波に置いてかれてる。なんでまだ若いのに現代っ子じゃないんや。なんかメールとかで相手から送ってきてくれると打ちやすいよね、うん、文字を入れやすい。でも LINE とかだとこのスタンプも難しいですよ、うん、確かに送る、うん、関係が、うん、あ、シグナさんありがとうございます。音声ちょうどいいですよ。よかったです。よかったです。父の中で最近ブームなのかわかんないんですけど、こう LINE にいつもこうなんかあの動く顔絵文字みたいなあるじゃないですか。動くやつ？はい、なんかちょっと前に流行った感じなの。どんなやつ？なんかこう頭下げてる人がペコペコってやったりする。ああ、はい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 、動くやつ。よく送ってくるんですよ。はい、今の流行りない、うん、マイブームみたいです、ね、面白い。
はい、時刻は3時11分を回りました。この時間はお天気と道路交通情報をお届けします。はい、はじめにお天気ですが、今日7日、南西の風やや強く、雨、夜曇り、ところにより昼過ぎまで雷を伴い非常に激しく降る予報です。波が3メートルのち 2.5 メートル、うねりを伴う予報になっております。結構高くなってますね。で、午後の降水確率が18時までが 60%、18時から24時が 40% となっております。日中の最高気温は30度です。明日8日、南西の風はじめやや強く、曇り、昼過ぎから雨、ところにより雷を伴う予報です。波は 2.5 メートル、のち 1.5 メートル、うねりを伴う予報となっております。午前中の降水確率は 40%、午後からの降水確率は 60% の予報です。朝の最低気温は27度、日中の最高気温は30度となっております。中部南部では7日夜の初め頃まで土砂災害に、7日昼過ぎまで低い土地の浸水、河川の増水や氾濫に厳重に警戒してください。沖縄本島地方では土砂災害、低い土地の浸水、河川の増水、落雷や突風、高波に注意してください。沖縄地方は、気圧の谷や湿った空気の影響により曇りや雨の天気となっており、沖縄本島地方では雷を伴い激しい雨の降っているところがあります。お気をつけください。今台風の影響で雨がたくさん降っているんですが、風はそんなにないのかな。そうですね、でも、ね、うん、やっぱり波が高いですね。波が高いですね、うん、3メートルから5メートルになることはなかなかないので、ちょっとお気をつけください。宜野湾市内の今警報は出てるのかな。あ、先ほど、14時44分の最新情報によると、宜野湾市でもですね、大雨洪水警報が今発令されております。あと波浪注意報、雷注意報が出ています。お気をつけください。はい、では続いて、道路交通情報です。はい、はい、まず沖縄自動車道、渋滞しているところはないんですけれども、規制がありますのでお伝えします。那覇インターチェンジから沖縄南インターチェンジまで長い間ですね、こちらが、雨により50キロ規制となっております。上り下りとも50キロ規制になっておりますので、ここは速度を落として運転をしてください。次に宜野湾市内の道路交通情報です。こちら牧港交差点から城間交差点の間、上り下りとも渋滞が発生しております。その他は、比較的渋滞はないようです。はい、今日も雨が降ってるのでね、前方にお気をつけて運転してください。はい、以上道路交通情報とお天気でした。ではここで1曲お届けしましょう。次はですね、おまんじゅうという曲をおまんじゅうお届けしたいんですが、ちょっと歌詞をよく聞いていただくとおまんじゅうが作れちゃうっていう曲になってます。DJ 味噌汁と MC ご飯でおまんじゅう。ツイキャスの皆さんありがとうございます。 Facebook からかな、のりさんおはようございます。おはようございます。ありがとうございます。野の中の銀のホタルさん、こんばんは。メールゆかりちゃんこんばんはあちら AKB ファンさんもこんちーす。
ありがとうございます。コンチーズコンチーズ流行ってるよね。そうなんですか。もうなんか私の中で流行ってる。コンチーズってすごい定着してきたな。コンチーズ。チャラいメイブさんになってしまいます。うわ、どうしよう。チャラくはないです。もうチャラいってついてるのがもう定番になってる。AKB ファンさん。チャラい AKB ファンさん。なんか鳩が避難してきてるね。雨降ってたから。さっきこの目の前歩いてた。目の前歩いてた。皆さん今日のテーマは秋のスイーツです。秋のスイーツといえば、何でしょうか。コメント、メールお待ちしてます。でもいいですよね、あのコンビニとかってこう、うん、季節になるとこの味が出るから、そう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 、期間限定のね、そうです出るからね。あ、私の好きなマックシェイクはねもう終わってた。いろいろあの桃も終わったし、ヨーグルトも終わってたし、うん、なかった、普通のやつしかなかった。次抹茶出ますよ。次抹茶出る。抹茶です。抹茶のあれじゃなくて、あれかな、マック、あれシェイクじゃないのかな、フルーリー、あ、フルーリーなのかな、うん、かも。あ、え、抹茶欲しいな、いいね。はい、今お届けしたのが DJ 味噌汁と MC ごはんのおまんじゅうでした。おまんじゅうラップっていう歌詞かわいいでした。さあ、あのただいまの時間は FM ギノワンよりサザンブリーズをお届けしていますが、はい、今日のテーマは秋のスイーツということで、皆さん秋のスイーツといえば何でしょうか。うーん、何でしょう、ゆかりちゃんは何かな。私でも、うん、モンブラン好きです。あ、やっぱり、はい、私もモンブラン好き。そうなんです、さっき流してたんです。そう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 、モンブランっていう曲だったんですけどね。美味しいですよね。美味しいですよね。なんかこの間テレビで見たかな、なんか夜の番組で、はい、あの関ジャニ∞の番組に、ホテイさん、ギタリストのホテイさんが出てて即興でモンブランの映像に音楽をつけるっていう、あれ見た？それあの、うん、母がすごいあの小袋の方も出てたじゃないですか。そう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 、小袋の方が好きで、うん、でなんか録画してたんですよ。あ、見てどうしても見てほしいって言われて、うん、昨日の夜見ました時間差で見たいやもうめっちゃかっこよかったの、あれすごかったです。すごかった、うん、モンブランがすごいかっこよかった。ドゥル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 ってこのモンブランを巻く音を表現するっていうね、はい、即興でできるみたいな、すごかった。あれモンブランもかっこよくなってました。モンブランかっこよくなった超おしゃれそれ見てすごいあのモンブラン食べたくなりましたね。なりました。でも、うん、買いに行けなかったです。寝なかったんで夜だもんね、夜に見せられて私もモンブラン好きかな、秋といえば。いいですよ ね、 メールが来てます。じゃあゆかりちゃんに読んでもらおうかな。はい、メグゆかりんちゅ、エコザイル出すよ、秋のスイーツね、はい、と洋梨のタルトや、うん、洋梨のタルト、うん、あと洋梨のタルトだね。洋梨のタルトか結局っていうかタルトってどんなのどんなの自分は甘いものが苦手であんまり食べんからわからん、教えて、うん、メグ。じゃあ後からや PS、今晩9時からフリムーンラジオ面白いからみんな聞いてね、うん、はい、エコさん、ありがとうございます今日ね9時から番組やってらっしゃるエコさんからメールですね。ぜひぜひ聞いてください。はい、タルトっていうのはあの生地のことを言うんですよね。タルト生地の、うん、美味しいですよね、うん、でもタルトのあの生地の原料はクッキーなんですよ。うん、そうですね、なんか
うん、サクサクってしてて、サクサクってしてるこのクッキー生地の中に例えば洋梨だったりとか、あとベリーとか、うん、カスタードクリームとか入れてできるのがタルトですね。クッキーと洋梨一緒に食べたら口の中でタルトができる。でもエコさんぜひ洋梨タルト食べてみてください。食べてみてください。美味しいですよ。梨ね、秋といえば梨ね。梨食べた？食べました。あ、もう食べた？めっちゃ好きなんですよ梨。うん、美味しいよね梨。私もいいですよね。夏に実家に帰った時に、うん、はいはい、もう食べました。お、うん、お盆だったけどもうあった。甘くなってました？うん、めちゃくちゃ甘かったよ。へえ、結構早いよね。8月から梨ってあるんだ。なんかイメージ的には9月10月とか、うんうん、すごい秋の果物ですもんね。もっと遅いかなと思ってたけど、梨美味しいんですよね。皆さん、ツイキャスの皆さんはどうですか？秋のスイーツねえ、たくさん、あ、マサさん、お茶をありがとうございます。スタンプをいただきました。ねえ、でも秋、やっぱり最近すごいなんかコンビニとかに行くとこの、うんうん、あ、今の旬のものってこれなんだなっていうの分かりますよね。そうそうそう、季節感が ね、そうですよね。なんかコンビニのあのモンブランも結構意外と美味しいよね。はい、美味しいです。ケーキ屋さんじゃなくても、今のモンブランすごいクオリティが高いというか、なんかコンビニスイーツも美味しいのがいっぱいありますよね。うん、ローソン美味しい。ローソン、うん、ご飯とか、はい、お弁当はセブンイレブンが美味しいんですけど、こっちにはないので残念。いや、でももう少ししたら来ます。来るみたいなね、噂がありますけど、いつになるんだろう、早く来てほしいなと思いつつ。はい、そうなんですよ。今日はね、はい、あの秋のスイーツ特集なんでね、この後久しぶりに私のニューリリースのコーナーをやっちゃいますので、はい、そこでも紹介したいと思います。じゃあ、はい、もう一曲ここでお届けしたいと思います。次は電波組の曲です。はい、はい、ちょっと短い曲なんですけど、隣のドーナツ。はい、ドーナツの曲でした。すごい可愛かった。はい、はい、じゃあここでですね、羽衣パークからのお知らせをしたいと思います。はい、お願いします。今ですね、あのギノワントロピカルビーチ内にあるサテライトスタジオよりサザンブリーズをお届けしてるんですけども、こちらの羽衣パークマネジメントからのお知らせです。2016年キッズウォータープログラムを開催いたします。キッズウォータープログラムでは、海という自然の遊び場を最大限に生かし、溺れないため、事故に遭わないためにはどうしたらいいのか、子どもたちが自身で考える能力を養うプログラムを実施します。9月の日
定は17日土曜日となっております。対象は4歳以上、すべてのプログラムでライフガードが同行します。大人の参加、親子での参加も大歓迎です。受付はトロピカルビーチ内の売店入り口にあります申し込み用紙を記入の上ファックスにてお申し込みください。詳しくは羽衣パークマネジメント電話098-890-0881までお願いします。募集人数には限りがありますのでお早めにお申し込みくださいということです。はい、今日もですね、生放送でトロピカルビーチから放送しております。皆さんこんにちは、見えてるかな。こんにちはありがとうございます。今日はですね、大学生ぐらいの方が多いんですかね。ですね、なんか、ね、それこそあの急なのスタジオ出てくるときにお天気が悪かったんで、メグさんと今日はそうそう人いないんじゃないとか言ってて来てみたら結構いましたね。いましたね駐車場も割といっぱいで、ちょっと雨とか関係ない感じ。また、うん、また雨が降ってきた。いっぱい降ってきましたけども、なんか水着なのでなんか雨関係ない感じで皆さん遊んでますでも本当風邪ひかないように気をつけてください、うん、気をつけてくださいね。はい、さてさて、今日はですね、あのスイーツの曲をたくさんお届けしてるんですけども、はい、ツイキャスの方にもコメント来てるのでお読みしましょうか。マサさん、梨は最高、果物、果物アレルギーだから他は食べたくても食べれないという。そうなんですね、梨だったら食べれるんですかねそっか、みずみずしくって美味しいですよね。私梨とあと桃が大好きです、はい、桃もあのみずみずしくって美味しいですよね。桃好きです、美味しいですよね。そうそう。さあ、キキマルさんは、梨は噛めるのにリンゴはなぜか噛めない、噛むと寒気がする。本当に、他人には、理解なかなかされないけど本当だ。ちなみに、リンゴパイは、ちなみにリンゴパイみたいに火が通っていれば OK。 あ、歯触りっていうのかな、あれがダメなんだなって、リンゴ、なんか独特な感じあるかな。そう、梨は結構みずみずしいけど、リンゴはなんだろう、ちょっと固め、シャリッとするっていうか、まあ、梨と比べたら少し、身があの繊維がすごい詰まってる感じがする。それがダメなのかな。火が通ってれば OK なるほど。アップルパイとかどうですかね、秋のスイーツ。パイみたいに火が通ってれば OK らしいです。そして、野の中の銀のホタルさん、秋のスイーツ果物なら柿やリンゴ、かっこ富士かな。あ、この前食べたオーストラリア産の小さめのリンゴも歯ごたえあって美味しかった、美味しかったお菓子系、お菓子、ケーキ系は年中美味しいのでは。年中美味しいかも。オーストラリア産の小さめのリンゴ、小さめのリンゴありますよね。そうですか、最近あの小さい、なんて言うんだろう、本当に小さい、もう手の中にすっぽり入るぐらいの小さいリンゴで、ちゃんとリンゴの味がするやつ、あのなんかあのリンゴ飴ぐらいの大きさなんですか。あ、そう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 、そういうこと。それが普通に売ってたりする最近。でもリンゴ飴のリンゴも確かにあの状態で完成されてるやんか、はい、あれがちゃんと売られてないと作られへんよね。そうですよねあれコーティングされてるだけですよね。そうそう、あれがコーティングされてるだけ。小さめのリンゴ今度探してみよう探してみて、普通に美味しいから。やっぱりなんか果物、たくさん出てきましたね、秋のスイーツ。そうですね、秋の果物を使ったスイーツは本当に格別に美味しいかもしれないねえ。さあ、ここでもう一曲お届けしたいと思います。はい、次は、大塚愛でストロベリージャム。すごい、めっちゃ降ってきたけど
院のホタルさんが栗も美味しいけどね。あ、栗も美味しい季節ですね。いやー、雨かな。わー、雨がやばい。真っ白になってきた。すごい豪雨です。あー、あゆこさん浦添市、磯土砂降り、配達先についてるのに納品できない。やら、どこも今は豪雨なんです ね。気をつけてください。荷台とかその開けられへんよね、降りられへんっていう。あ、車の窓開いてなかったですよ。大丈夫。すっごい豪雨、うん、でも関係なく海入ってるけどね。え、波むっちゃ高いんやけど大丈夫かな。真っ白。いやでも逆にあのさっきゆかりちゃんと言ってたんだけど、あの晴れてる日はみんな海で遊んでるからそっちに集中してるけど、雨でこう雨宿りしてるから逆にこのラジオ聞いてくれるんじゃないかって言ってるんですよ。ね、誰かこっちに来てくれないかな。ほんでこの中だったら雨宿りできるのにね、うん、でも濡れてるから。あ、そうか、濡れてるから機材には触らないでください。防水じゃないんで。あ、そう、氷島太陽が出てる、もう全然ね、場所によって北の方は晴れてるんですね、うん、すっごい集中豪雨だ。昨日は今すごい雨ですよ。いや、さっきあの大雨洪水の警報が出てたからね、うん、やっぱり合ってるんだね。大雨警報出るわ、これは。今はどうでしょうか。ここの再読み込み、 あ、変わってないか、うん、うん、大雨洪水警報です。いや、学校は暴風警報じゃないと休みにならないの。そうですね、暴風警報、暴風警報だよね。お、磯は FM ギノワの電波ところどころ入ってるよ。今バッチリ入ってる。おお、バッチリですね。よかったよかった。ゆうさん、美女美女ってありがとうございます。すごい。ゆうさんは沖縄だったっけ。どうでしょう。ね、氷島は晴れてたり磯の方は降ってたりみたいなんですけど、皆さんの地域は大丈夫ですか。そうですね、だって今関東の方に台風も近づいてきてるから。ねえ、台風なんか関東の方ばっかり行っちゃって。滋賀だ、うん、そうだ、ゆうさん滋賀だ。琵琶湖、関西も今日の夜ぐらいから雨が結構降るみたいですよ。あの、私の実家は大阪なんですけど、あの実家のね、妹が山ガールなんですよ。山登りが好きで、で今週末に山登り行くから、もう早く台風過ぎ去ってほしいってずっと言ってて。山ガール、うん、沖縄どうって昨日 LINE 来てたけど。いいですね、山登り。山登り、はい、時刻は3時35分を回りました、はい、FM 君のワンから、サザンブリーズをお届けしております。はい、今ね、曲中にあのツイキャスの方でたくさんコメントをいただいてたんですけども、今ギノワンがかなり大雨で警報も出てるんですが、氷島の方は太陽が出てるみたいです。で、磯の方は大雨でもう車から出れないぐらいの状態らしいですね。あと、シグナさんありがとうございます。那覇市、四季名、四季名、ね、もう土砂降りだよっていうことで、沖縄の中でもちょっと晴れてたり、雨が土砂降りのとことか、結構ね、まちまちみたいですね。
今宜野湾市内はすごい大雨なので、大雨ですね、息を降ってきましたね。ね、すごいもう向こうが見えないぐらい降ってますね。さあ今日は久しぶりに、はい、このコーナーがあるので久しぶりにジングルを流したいと思います。はい、久しぶりに始まりました。発見ニューリリースのコーナーです。はい、はい、このコーナーは私、今西めぐみが発見した気になる新発売のものをオールジャンルで紹介するコーナーです。今日のですね、ニューリリースは今日のテーマと同じく秋のスイーツがたくさん出ているので紹介したいと思います。ね、ゆかりちゃん、秋なんだけど、はい、小豆が秋の味覚って知ってた？いや、小豆ってもう年中あると思ってたんだけど、はい、実は9、10、11月が旬らしいです。そうなんですか？そうでね、その小豆なんだけど、はい、みんな知ってるアルフォート、おいしいよね、はい、アルフォートの北海道小豆が昨日発売されました。お、昨日？そう、めっちゃ美味しそう。小豆がね、たくさん入ってて、はい、あのアルフォートのチョコレートの分がピンク色なの、めっちゃ可愛い。そう、100円で北海道地区を除く全国のコンビニエンスストア、量販店、ドラッグストアなどで販売。北海道産の小豆を練り込んだチョコレートと全粒粉入りのビスケットを組み合わせた小豆の優しい香りと上品な甘さによる絶妙な和のチョコレートとなっていますということです。北海道の小豆を使って北海道地区は販売しないなそれ今気になります。気になったよね。北海道は除かれてしまうんですね。北海道は除かれてしまうらしいよでも沖縄が入ってるの良かったです。沖縄が入ってるから、沖縄も割と除かれることが多いのでそうなの。でもこっちで発売されるみたい。美味しそうですね、小豆。めっちゃ美味しそう、小豆の。秋の味覚だったんですね。そうなのよ、知らんかって。それも発見ですね。発見でした。で、あのアイスの、はい、モーっていうアイス、あ、はいはい、あのよくバニラが美味しいね、うん、モー小豆味が、9月5日発売になりました。今年はコシアンソース 10% 増量らしいです増量されて気になると思って。そうなの、あのね、こないだマシャさんと立ち話してたんですけど、はい、あの沖縄ってね、はい、あの氷のぜんざいあるじゃないですか、はいはい、氷のぜんざいの豆が金時豆で、大きい豆やから、うん、あれは小豆じゃないのよ。あ、そうですね、うんうん、で私は小豆が大好きだから沖縄に来て小豆が恋しいっていう話をしてて小豆の商品あんまりなくない？あまり、そうですね、見ないですね、うん、なんか金時豆が主流なのか知らないけど、うんうん、あんまり小豆の商品がなくって、そうで、なんかこの間も和菓子を買いに行こうとして、あの小豆が入ったお菓子を注文したら、はい、ごめんなさい作ってないんですみたいなもうなんか売れないからもう勝手に販売終了しましたみたいな、メニューに載ってんのにめっちゃ残念やった。小豆が恋しいと思ってアルフォートを絶対買います。そうですね、あのもう買って帰ってください本当に。あのツイキャスでキキマルさん、あずきバーのアイスないのって、え、あるかな沖縄。三浦屋のあずきバー多分ありますよ。おばあちゃん家に行ったらいつもありますよ。なのであります。常備されてるやつや、美味しいよね。おばあちゃんが好きなんですよ。そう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 なのね。あの全国、あ、全国送料無料かっこただし沖縄除く、悲しい。うん、そう、あるある、あるある、あるある話、あるあるやわそれほんまに。あのアマゾンもプライム会員になりました。あプライム会員になったら送料が無料になるからすぐ入りました。うん、送料結構沖縄かかりますもんね。うん、
それがちょっと残念。ちょっとスイーツの話からそれましたが。そう、アルフォートがね、はい、その、小豆もあるんだけど、はい、あと、ほろ苦いココアビスケットのバニラシード、バニラホワイトっていう、バニラ風味のアルフォードと、あと、ミニチョコレートブロンドミルク、バター風味。バター風味のアルフォートも同時発売らしいです。美味しそうですね。めっちゃ美味しそう。バニラホワイトとミルク、バター風味。アルフォートってなんで美味しいんだろうね。なんかどの味も、そう、どの味も外れがないですよね、うん、美味しくってすぐ食べてしまう。パクパク。なんか後で食べようって残そうっていう思うんですけど、残そうと思ってたらいつの間にかなくなってるってやつですよね。そう、あと一つしかないよくある。あります、あります。よね、本当に。そしてこれ8月の末にもう発売されてたんですけど、ピノのアーモンドキャラメル味、これ私めっちゃ狙ってたんですけど、実はそうなんですよ。メグさんがこの前に番組でやろうとしてて、そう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 、印刷までかけてこれやるんだっていう話を聞いてて、うん、あ、新しく出るんだなっていうのを聞いてて、うん、お店に行ったらあったんですよ。なんでそんなタイミングよくあるの。美味しかったです。私ローソンに行ってもファミマに行ってもなかったんですけど、スーパーとかに行ってみたら逆に、スーパーなんかな。あ、そっか、スーパーに探しに行こう、うん。ピノの香ばしいアーモンドキャラメル、すごい美味しかったです。いや、もうこれ絶対美味しいやん。コーティングされてるってことでね、はいはい、アーモンドとキャラメルが。でも8月末にさ、はい、この秋のスイーツ、うん、出るんよね。そうです。でもなんか最近こう季節が早いですよね。もう先取り先取りで。すぐ装飾とかが変わるっていう、うん、お店行っても。いいですよね。最近だってちらほらハロウィンの装飾見ますよ、うん、8月の終わりぐらいから、ま、来月やけどハロウィン。そうなんですよ。あっという間ですね。10月末の話。でもなくならないうちにピノ買いに行ってください。本当買いに行きます。ピノのアーモンドキャラメル。はい。そしてまだまだあるんですよ、はい、チロルチョコのハロウィンカップ発売。さっき言ってたハロウィンだけど、なんかハロウィン企画で、はい、去年すごい大好評だったみたいで、うんうん、チロルチョコの中にのパンプキンビスケット味が、あとブラッドストロベリー味っていうのが入って6種類でこうバケツになってるハロウィンカップらしいです。ハロウィンの時期になると見ますよね、うん、これ。そうそうそう、バラエティパックみたいな感じでありますね。これはもう発売中で8月29日から500円税抜き価格。でもいっぱい入ってるからいいですね。これこう40個入ってるんだって。へ、40個入りで500円は安いかもね。チロルチョコの豆知識、はい、豆知識。おチロルチョコね、バラエティパックとかで袋入りで、はい、買ったら多分ちっちゃいと思うんだけど、うん、駄菓子屋さんとか行くとチロルチョコって10円ぐらいで売ってない？10円か20円ぐらいで、20円ぐらいで売ってます。ね、10円か20円ぐらいで売ってるんだけど、コンビニのチロルチョコは30円するの。しかもちょっと大きいのサイズが。なんででしょう。コンビニサイズ、そう、コンビニはどうしてもそのサイズじゃないと売れない理由があるんですよ。なんだろう。コンビニのレジ横ね、はい、1個ずつ取れるからちょっと大きくして値段も高くしようっていうような理由ではない。ではないではないのではない。そう。なんだろう。なんかこう手軽に買える感じかな。駄菓子屋さんでは、はい、おばちゃんとかにこれくださいで、うん、お勘定してくれるけど、はい、コンビニだとレジで、正解はレジでバーコードをピッてしないといけなくって、はいはい、バーコードをつけないといけないから、バーコードのサイズに合わせて大きくなってるんだって。はあ、私なんか万引きとかそんなのかな。バーコードですか。そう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 、バーコードのサイズに合わせてチロルチョコのサイズもちょっと大きくなってるんだって。へ、うん、すごいですね。豆知識、豆知識でした。
私が知ってた豆知識です。みんな見てくださいね、ちょっと大きいんで、うん、コンビニのやつ。多分きっともうこの話を聞いたんで、うん、私多分チロルチョコを見るたびにアメーグーさんって思い出します。思い出される。あ、バーコードの話してた。チロルチョコイコールになってねえ、いろんなスイーツがありますね、本当に。もうなんか秋のスイーツって何でも美味しそうだから、本当に全部買いたいみたいな。ましてや食欲の秋って言いますもんね。食欲の秋、本当それ。全部買って食べてみたいなと思ってます。感想待ってます。本当だね、食べてまた感想ぜひぜひね、お届けしたいと思います。はい、はい、以上ニューリリースのコーナーでした。では一旦ここで CM です。ヘケビンファンさん、メグタンの秋、ゆかりの秋やろうって来てる。ありがとうございます。なんか秋はね、運動会のイメージもあるね。そうですね、大人になってから運動会ってせえへんもんね。うん、ちょっとなんか FM ギノワンプレゼンツの球技大会みたいなやりたいな。ボーリングでもいい。いいですね。運動しなきゃ。運動しなきゃ。ほんと。みんなでマラソンに出るとかいいじゃないですか。マラソン？急に？なんか市民マラソンみたいな。結構あれ、運動しとかないとしんどいやつ。いつもやっとかないと。なんかウォーキングプログラムあったよね。どんなんとか行きたいかも。いや、なんか一度はマラソンに出てみたいな。うん、でもマラソンはね、はい、時刻は3時49分を回りました。はい、今日もトロピカルビーチからお届けしてるんですけども、FM ギノワンのお知らせもここでさせていただきたいと思います。まずリスナープレゼントのお知らせがあります。アワーパーティーと水かけ祭りのコラボ、野外音楽ビーチフェスで夏を遊び尽くせ、ウォーターバブルフェスティバル2016が開催されます。沖縄最大級のおバカ騒ぎイベントです。宜野湾トロピカルビーチに1000名収容の特大プールが出現、泳ぐのあり、水鉄砲で打ち合うのもあり、じゃれ合うのもあり、おまけに上から大量の泡が降ってきます。泡まみれ、水まみれになって、超人気 DJ によるライブでこの夏最高の思い出作りをしましょう。開催日は9月11日日曜日、今週末ですね。時間が午後1時から午後9時まで、長いですね。そうですね、うん、9時までになってます。入場チケットは2500円で販売中です。詳しくはウォーターバブルフェスティバルで検索してください。今回このウォーターバブルフェスティバル2016の入場チケットを、ペア5組様にプレゼントします。ご希望の方は、FM ギノワンまでご連絡ください。メールアドレスは 797@fmginowan.com、電話番号は 098-943-0094 です。なお今回の応募は FM ギノワンまでチケットを取りに来ていただける方に限らせていただきますのでご了承ください。
はい、で、このウォーターバブルフェスティバルが今週末に開催されるということで、はい、あの明日からこのギノワントロピカルビーチの一部の、地域というか一部、この設置のために遊泳区域がちょっと少なく規制されるみたいなので、はい、はい、皆さんご協力ください。お願いいたします。1000名だからね、すごいよね。すごいですね。めちゃくちゃ入る。バブルフェス、アワフェス流行ってますよね。みたいですね。うん、全国各地で沖縄でだったらまだ暑いから、うん、すごい楽しいと思います。9月でもいいですね。そしてもう一個、お知らせです。今年も開催されますトロパ2016、トロピカルビーチミュージックパーティー in ギノワンということで、トロパのイベントが開催されます。この中でですね、9月24日土曜日、25日日曜日に開催されるんですが、この中の18時から20時までなんと FM ギノワンで特番放送をいたします。はい、トロパの様子を FM ギノワンから生で中継いたします。トロパのステージのにぎわいを皆様お届けしますので、ぜひぜひお聞きください。またこれもあのナオピンさんがね司会されるみたいなんで楽しみですね。うん、そうですね、ぜひぜひお聞きください、ね、またあの花火もあるみたいなんでお楽しみにということで、さあ、はい、たくさんツイキャスいただいてます。ありがとうございます。銀の、無の中の銀のホタルさん、めぐちゃんに質問。沖縄では見ない秋が旬の銀杏、大阪ではスイーツになってるのですか？どうなんですか？スイーツ？茶碗蒸しに入ってるイメージしかないんだけどな。確かに銀杏入ってますね。うん、沖縄はどういう食べ方する？いや、茶碗蒸し以外に出会ったことがないです。あ、でもなんかなんだろうな、中華料理とか、はいはい、では銀杏のスイーツとかあったかもしれない、うん、どうなんやろう銀杏、ね、銀杏、うんうん、ありがとうございます。そしてメールもいただいてるので読みますね。ラジオネームじゃらい AKB っすさん。ありがとうございます。へいへい、めぐたん、ゆかりたん、サザンブリーズを聞きのリスナーの皆さん、こんちーす。わかめと大豆食べすぎてお腹の調子悪いからテーマに行くな。大丈夫ですか？スイーツ食べすぎ違うんかいって書いてます。今日のテーマ、秋のスイーツなんでやん、あ、違う、秋のシーツなんでやねん。秋のスイーツです。あれはすね、あんまスイーツ食べないけど、だいたいみんなは、うん、マロンショートケーキとかスーパーモンブランでしょ。これはこれからのスイーツはハロウィンスイーツではかぼちゃモンブランかな。以上だ。美味しいよね、かぼちゃモンブラン。めぐゆか、整いました。雨とかけまして、空気が乾燥した時の喉の痛みと解きます。その心はどちらも雨で救われます。ごめん、以上です。ありがとうございます。いつもね、こういう書いてくれるんで、うん、すごいですよね。頭の回転が早い。すごいですよね。ありがとうございます。モンブラン美味しい。かぼちゃのスイーツもいいですね。いいですね。さあ、そろそろエンディングになってしまいました。で、マシャさん、はい、今来たって書いてる。マシャさん、こんにちは。こんにちは、ありがとうございます。ね、今日もトロピカルビーチより生放送してきました。すごい雨降ってるんだけどですね、本当車運転されている方などは、ね、お気をつけください。はい、はい、今日もトロピカルビーチから生放送してきましたが、10月いっぱいまでこちら FM ギノワンのサテライトスタジオよりお届けしますので、ぜひ皆さん聞いてくださいね。それでは今日のサザンブリーズ担当は今西めぐみと根間ゆかりでした。ありがとうございました。さようなら。後ろにマシャさん。後ろにいるかも。
医者さん雨のせいで仕事をしてますってね、うん、もう雨降ったらなんかこの車の流れがわからないから時間がね、うん、そうですよね、大変ですよね、大変、うん、ありがとうございます現地には来てなかったです、お疲れ様です、ありがとうございました、ありがとうございます。